夏の嫌なとこ選手権。ほんとすいません。もう許してください。本当に昨日プリン2個食べてすいません。本当に。別にセミなんて怖くないんだよ。人間様に逆らうなんて100万年早い。もうほんと生言ってすいません。本当に指詰めます。本当に一生。本当に一生ついてきます。本当に。ごめんなさい。それ